紙で作ったすすきを次の年も使えるように片付ける方法をご紹介します。すすきの長さの半分ぐらいの紙を用意します。その上に葉っぱを伸ばしながらすすきを置いていきます。茎をくるくると巻いてセロテープで留めたら、葉っぱや穂の曲がっているところを伸ばしながら紙を上の方にスライドさせていきます。何をしまったか分かりやすいようにすすきと書いておきましょう。次に飾るときはすすきと書いた紙を上に引き抜きます。葉っぱと穂を整えればまた同じように飾ることができます。巻いた紙に茎の方から差し込めば持ち運ぶときも傷めることがなく便利です。色あせるまで数年は繰り返し使うことができます。